という間になくなった。油が落ちないから逆にこっちだろうな。多分わかんないけどね。勘だけど。ああ、こっちだ。すげえ油。今まで全部落ちてたけど、はい、こんなにあったんだって感じ。ああ、これやっぱ網欲しいな。全然 OK ですよ。なるほど。竹串大丈夫かな。あ、焼けちゃいますね。よっ。この豚かもしれない。やるとかだ。で、私畜産もやってたから、ホルモンの食い方とかさ、逆によく知ってるんだよ。むしろ普通の肉あんま食わない。そうそうそう。それでいくら？500円です。安っ。安っ。どんどんバシバシやるかじゃ。全然知らなかった。こちらもね、お、いいじゃん。あちちち。いいじゃないですか。この辺を焼くとなるとまたちょっと話。あ、でも、お、ほい。あ、ほんとですか。あ、ごめん。悪い。いやいや。あ、ちょっとばらけた。蓋閉める。コロナ